おはようございます。どうも。そんなことより今回はエスプレッソのね方の話をしていきたいなと思います。エスプレッソを入れながらエスプレッソの話をしていきたいと思うんだ。声でかいな俺、大丈夫か？よし、ということで、そもそもエスプレッソって何ぞやってことでね、でん、多分この辺に あるエスプレッソの画像があるね、わかりやすい画像パン多分ある。ここにここにここに多分ここ多分映せる、どうでもいいかどうでもいいなという感じでね、こういうもう画像である通り、画像じゃちょっとわかんないかなわかんないかもしれないけど、ちっちゃい これねこのちっちゃいこれ映ってるここいいか、こういうちっちゃいね、エスプレッソカップっていう、ちっちゃいカップでねエスプレッソを入れていくんですよ。止まっちゃったということでね、ということでねじゃあこのエスプレッソっていうのはこのちっちゃいカップで、このエスプレッソマシンで、バンバンうるさいかな、エスプレッソマシンで、入れるやつがエスプレッソなんですが、適当に言っちゃったまあ細かい話は、エスプレッソをね入れながら話していきたいかな。できるかなそんなこと僕に。エスプレッソっていうのはまあ、イタリアでね、イタリアでは、エスプレッソの定義がありまして、それが、ちょっと待ってね今コーヒー豆をね、これ砂糖入んねえじゃん、瓶の口小さ、適当に選んだからすごいことになっちゃった。まず豆の量が決まっていまして、 7g、 1杯 7g です。エスプレッソはってのが決まっています。まあだいたいね、今回もソロじゃなくて、ドッピオで、ドッピオっていうのは、ダブルで、2杯分入れるんで、ドッピオは2杯分っていう意味で、なんでだいたい2杯分のコーヒー豆の量で今回は入れます。多いな、こんなもんかな。で、コーヒー豆の量はこれでいいとして、エスプレッソのね温度が大事なんで、エスプレッソのね、あの完成、あの仕上がりの温度、エスプレッソ自体のあの完成した時のね温度が、67度となってますね、となってますね、なんて言ってしゃべりが下手かという感じなんでね、基本特にエスプレッソみたいな少ない量のコーヒーは温度がすぐに下がりやすいんで、しっかりと、カップをね温めてもらって、エスプレッソマシンもね上の方がちょっとあったかいんでね、まああんまり効果薄いんですけど、まああった方がいいんで、お湯を入れてここに上に置いて、のって言っちゃうな、あの温めておきます。はい、うん、はい、エスプレッソの温度いったね。で、エスプレッソのこの小さいって言い方悪いな、あの小さいカップで、大体 25ml エスプレッソを入れることに、1杯ね 25ml エスプレッソを入れていきます。で、なんか言うことあったっけ豆の量いって、温度いって、エスプレッソの量いって、で
まあ大体イタリアでは5種類以上の豆を使うっていうのがあの定義であるんですけど、決まり規則なんだ。エスプレッソっていうのは大体まあ5種類以上の豆を使って入れるんですけど、まあ僕はね、まあ店やってる時はそれやってたんですけど、まあ、もう店辞めちゃったらもうだいぶズボラなんでね、3種類ぐらいの豆で今回は入れていきます。はい、ということでエスプレッソってどう入れるのっていう話になってくるんですけど、まずこのポルタフィルターっていうんですけど、この中に水垂れてるな、この中にあのコーヒーの粉を入れるんですよ。これエスプレッソ用のブレンダーなんで、こういうのでカチカチカチ、このカチャカチャが大変なんだ。本当はね、カチャカチャね、あのこういう使い方じゃないんですよ。カチャカチャはこういう使い方じゃないんですよ。このカチャカチャは動作って言うんですけど、あれ豆の量少なくね、そんなことない、大丈夫かな。どっかで豆食ってるかもしんないな。あぶね、どんどん説明せずにタンピングしちゃうとこだった。タンピングってまだ説明してないのに。動作っていうのはね、この本当はこんなカチャカチャやんないで、たくさんこの中にコーヒーの粉をたんまりもうすでに引いておいて、で1回入れると1杯分、2回カチャカチャすると、2杯分、当然2杯分なんですけど、そういう使い方をするんですけど、まあ僕はこれは自分で入れるようなんで、もうそういう使い方はできません。コーヒーはね、粉引いちゃうとね、どんどん劣化しちゃうんでね、そういう使い方ができないんですよ。イタリアのバルトが、もういいかその話、ちょっと長くなっちゃうからね。で、タンピング、コーヒーを粉を入れてタンピングをしていきます。これね、水平にして、粉の中の空気を抜くようなイメージですね。そうなのかな、よくわかんないけど、なんかギュッとしっかり押せて水平になってれば俺いいやっていう感じでやってますけど、水平かな、水平だと思います。コーヒーの粉少なくないかな、大丈夫かな。ではめていきます。でこちらのマシン、なんでこんな専用のマシンが必要なのかって言われると言うと、このマシンで、ポンプでね、吸気圧、だいたいあのエスプレッソの定義のもう一つで、吸バー、吸気圧、まあだいたい吸気圧で入れるんですよ、エスプレッソっていうのは。でそのためこういうマシンが必要ということです。はい、ということでコーヒーを、抽出、エスプレッソ抽出していきます。で、エスプレッソはね、ちょっと待って、これうるさいけど、25秒間、抽出時間が25秒っていう、あれです。そうです、あれです。そうです。はい。はい。まあ、だいたい僕は目で見て、抽出終わり決めちゃいますね。今回ちょっと早いですね。まあ、こんなもんで。それで、エスプレッソの本場のイタリアでのね、飲み方はね、エスプレッソに必ず砂糖を、入れて飲むんですよ。でね、まあ、またね、砂糖入れてる映像はこれ、別撮りであの撮ってるやつだと思うんですけど、多分。なんかこういい感じの映像があると思います、はい、という感じでエスプレッソを入れて、まあ、大体エスプレッソの飲み物というものがね、こう分かったらなと思います。分かったらなと知っていただけたらすごい本当に
めちゃ喜びます。飲みます。飲みます。はーい。うまい。甘いんすよね。甘い。スイーツだな。これお菓子だ。あ、うめえ。これ映ってんのかな、そもそも。カメラ気にせず飲んじゃって。でね、そこにね、砂糖が溜まったりするんで、それをすくい取ってね、食べるとまた、あ、うまいな、これ。こんなうまいものがあったのか。あ、うま。はあ、うま。うまかった。終わっちゃった。ね。こんな感じです。これ、こんな終わり方でいいのかな。ということでね、あの、エスプレッソのね、どんな飲み物かっていうのをね、軽くね、知ってもらえたかと思います。あ、なんだ、はい。締め方がわからない。なんかこういい感じで終わってください。はい、はい、お疲れ様です。ういっす。